プロデューサーの皆様こんばんは、翔です。ということで今回なんですが、ですね、昨日シンデレラキャラバンの方のイベントが、終わったので僕としての報告をしたいなというふうに思います。まあ報告というのもね、まああんだけ大見え切ってスターランク15作れるよ無課金でと言いましたよね僕は。はい、ですね、まあとりあえずね結果を見てみましょう。お疲れ様です。いやね、もうあんだけ言ったから作れてると思うじゃないですか。まあね、まあ、うん、できてるじゃないと思いますか。14と思うじゃないですか。いや実はですね、でもこの動画のためのために本当に14のままにしておきました。クラリスさんが表示されるってことはまあこういうことですよ。はい、15になります。動画でね15にしたかったんで、まあ、ちょっとギリギリ最終日に、最終日から2日前、要は動画撮った次の日に1枚も落ちなくて、セイラさんはなんか2枚ぐらい落ちたんですけど、クラリスは1枚も落ちなくて、最終日の最高の方にやっと1枚落ちて、なんとかギリギリスターランク15にすることが、できました。なんでちょっとスターランク15にしたいと思います。いきまーす。はい。はい、スターレッスン開始。14から15!はい、あざっす。ということで、スターランク15に無事になりました。で、今回なんですけど、はい、で、これで僕、キュートのスターラン15ができたんで、だいぶ次のイベントも楽になると思います。ずっとね、サナエさんセンターでずっと回してたんで、ちょっと辛かったです。はい、ですね、ただね、まあ、前回も言った通りなんですけど、自分がですね、一切キャラバンメダルを使っていないので、まあ、3079と。で、プラス言うと、今回は本当にマジで、スタドリも使っていないので、ですね、マジで。マジでね、今回は無課金でいけると思います、皆さんは。まあ、もし、これに関しては、スタラン10持ってる方、最初からキャラバンスタート時に、スタラン10持ってる方に限定されてはしまうんですけど、まあね、今回、全然、無課金でもできるってことがちゃんと証明されたし、スタドリなくてもいけるよって、まあ、スタドリあった方がいいですけどね、絶対。確実性上がりますから。で、あとね、メイコちゃんがね、異様に落ちた。とりあえず。もうね、すごい数落ちましたね、ほんと。なんだこの数、なんじゃこりゃっていう数落ちましたね。何体いる16枚。で、プラス、最初にいたスターランク4の子が、進化してる子がいるから、22枚合計で落ちてます、本当に。あ、てか、どっちで食わせたかな、若干、特技上げの時に。ちょっと覚えてないんですけど、メイコちゃんすごく落ちたので、メイコちゃんを、スターラン10にした方がいらっしゃるのであれば、まあ、今回スターラン10に、おメイコちゃんにして、で、その次のキャラバンメイコちゃんセンターにして回るのもいいかもしれないと思います、本当に。ただ、本当にスターラン10はね、最低限作った方がいいと思うので、作って次のイベントに備えるっていうのはもう絶対した方がいいと思います。お疲れ様としては。なので今回は、報告でございました。スタラン15の、クラリスさんが、できたので、ね、2体目のスタラン15。本当にね、でもツイッターとかでも、まあ僕今回に関しては情報は一語一句ツイッターで報告してたんですよ。何回これ回って、これ落ちましたよっていうの。落ちたので、まあ、ツイッターの方チェックしていただけた方がいるのであれば、まあ本当にそれ通りやったので、あと皆さんがね、まああと皆さんの結果もちょっと知りたいので、もし皆さんどれ、スタラン15とかどれぐらい落ちたのかとか、もし覚えてる範囲でいいのでコメント欄の方、見てお願いします。よろしくお願いします。ってなことな感じで、まああと、周回した回数は、まあ合計で約80回ぐらい、ちゃんとしたデータをね、前半はちゃんと取ってたんですけど、後半ちょっと取ってなくて、まあただ1日7回8回ぐらいしか弾いてないですね。曲は本当にそんなになんかがっつり多く、もっと弾いてるか、ごめんなさい、もっと弾いてますね。12回ぐらい弾いてんのか1日。そうですね、曲はだいたい12回ぐらい弾いてて、スタミナ18の曲をずっと回ってた感じですかね、本当に。はい、みたいな感じなので、うん、まあ普通に回ってました、本当に。特に話すこともないですね。はい、ということで、今回、スターラン15のクラリスさんが無事に作ることができました。全然ね、あと、まあ、このキャラバンのことではないんですけど、まあ、このね、予告。心の中に一つの種を持ってるんだ。それは、様々な色や形をしていて、花になる日を待ってるの。
私、相葉由美が仲間のみんなと一緒に伝えるね。ファンの皆さんにお知らせです、はい、イベントつぼみ近日開催だよ。はい、次近日開催と書いてある。忘れないようにごめん、ゆみちゃんごめん。ちょいちょい俺タイミング悪かったね、入るの話。4月19日15時、本日4月18日でございます。明日です。で、まあ忘れてないですよ、僕も。10位狙う企画ね。また明日から始まるわけですよ。地獄の毎日が始まるわけですよ、本当僕にとっては。いやー、でもね、やりましょうよ。10位今度こそ取りましょうよ。つぼみね。ただ、つぼみね。すごい、泣ける曲だから、ね、耐えられるか、何回も弾いて。まあ、ただ今回はね、頑張って周回したいなっていうふうに思います、本当に。またね、頑張って周回して、1日、何ポイント稼げばいいんだろうな。1位の人が毎回50万超えなんですよね、ポイント。で、多分、22万かなだった気がするんだよな、10位って、前回は。22万だから、まあ、毎日、3万ポイントぐらい稼がなきゃいけないのかね。うん。くっそ大変ですね。はい。ということで、はい、まあ、今回はね、長々と喋ってしまったんですが、まあ、イベントの予告も込みで、今回、スターランク15の、クラリスさんが作ることができました。はい、ということで、まあ、もし今回、スターランク15作れなかった人でも、まあね、次、スターランク10作ること、まあ、スターランク10持ってなかったら、まずノーマルでスターランク5作ることを、先にお勧めしたいなと思います。で、もう一つ予告がございました。本日ですね、夜の10時から、デレマスの方で、あれですね、モバマスの方って言った方がいいのかな。で、シンデレラ総選挙。第5回シンデレラガール総選挙の、中間発表がございます。そちらの中間発表の方、はい、すぐ僕もチェックして、動画にしてまとめたいと思うので、まあね、皆さんもチェックすれば、まあ皆さんの方、それちも早いと思うんですけど、まあ、まあまあ僕なりの予想とかも入りつつの動画なので、そちらの方はね、すぐ動画にします。明日の7時とかではなく、普通に多分夜中ぐらいに上がるんじゃないかなと思うので、もし起きてる方、月曜から夜更かしてる方がいるのであれば、ぜひ、チェックよろしくお願いします。では、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。